はい、です。今回ですけども、今回の動画は今僕が狙ってるスニーカーを紹介していきたいなって思います。これはもう確実に買おうって思ってるアイテムでございます。はい。で、それは何かっていうと、ナイキとトラビススコットのコラボのスニーカーをちょっと僕はこれからちょっとね爆買いしていきたいなって思ってて、あのナイキとトラビスのスニーカーは実は僕は今まで買ったことがなくて、なんかなんていうんですかね、別にそんないいなとは思ってなかったんですよね。なんかナイキトラビスめちゃくちゃプレネになってるし、すごいなんていうの、プレネだからっていうわけじゃないけど、まあなんていうの、あのめちゃくちゃいいスニーカーですみたいな、そういうのはね、あのしてたんですけども、でも僕はね、周りがなんかいっぱいなんかあのトラビス欲しいトラビス欲しいみたいなこと言ってるけど、僕はそんな言ってもね、なんかそこまでではなかったんですけど、でもなんか最近そのナイキトラビスのそのスニーカー、コラボのスニーカーの良さにだんだん気づいてきて、しっかりねスニダンとかでスニーカーを見てたら、あ、ちょっとこれ欲しいなって思ったアイテム、ナイキトラビスのスニーカーが何足かあったんで、ちょっと今回はそれをね紹介していきたいなって思います。はい。でちょっとね、もうねそのね、あの何点かピックアップしてあるんで、それをね、まず1点目から紹介していきたいなって思います。ということでやっていきたいと思います。はい。というね、じゃあまず1点目なんですけども、ここです。これはね、まあこれはねというか、まあ今からね、その紹介するアイテムは全部ナイキとトラビスのコラボのスニーカーなんですけども、これは、ナイキとトラビスのコラボのスニーカーの中でも、これは最近ね、あの、出てきたあのカラーだと思うんですよね。これは黄色と青のね、これはウィメンズですね。レトロロー OG カナリーですね。これは、まあ41,900円からということで、このカラーはね、好きですね。まあ、僕、黄色も好きで、青も好きなんで、このカラーの配色はいいですね。うん。でも、思ったんですよね。このスニーカー単体で見たときは、かっこいいなって思うんですけど、でもね、ちょっとなんか合わせづらそうだなって思ってて、あの、黄色って結構ね、蛍光色、に入るような色なんで、意外とというか、本当に難しいんですよね、合わせるのが。僕もね、このスニーカーではね、ないんですけど、こういうちょっと黄色っぽい、本当に全く同じような、カラーのね、スニーカー、持ってるんですよ。配色も本当に似てるようなスニーカーがあるんですけど、それ持ってるんですけど、本当にね、難しいんですよ。でも、スニーカー単体で見たらかっこいいんですよ。でも合わせるの難しいんですよね。だから、みんなだったらこのスニーカーどうやって合わせますか？僕はね、オールブラックにワンポイント、ワンアクセントこれ入れてあげるとか、そういうのしか結構思いつかないんですよね。だから結構その単体で見たらかっこいいんですけど、合わせ方がちょっと難しいスニーカーになってくるとは思うんですけども、まあでもね、これかっこいいなと思ったんで、ちょっとこれをね、今狙ってますということで、はい。まあ値段もね、41,900円からということで、まあ僕のサイズは27センチなんで、まあその27センチとか27センチ前後はね、結構プレネが高くなってる。どのサイズよりもちょっと高くなってるようなイメージはあるんで、まあ約10万円ぐらいかなと思うんですけども、まあ全然買えますよということで、とりあえずね、ちょっと僕が狙ってる、ナイキトラビスのスニーカー、まずこれが1点目ということで、じゃあ次、2点目いきたいと思います。はい。というね、じゃあ次2点目なんですけども、こちらです。はい。これは、ナイキのダンクローですね。ダンクロー。SB ダンクローなんですけども、これはね、トラビス・スコットコラボなのみたいな感じで思う方もいると思うんですけども、なんかトラビスのね、コラボの象徴ってさ、ナイキのね、ロゴがさ、反対になってるみたいな感じが、大体そういうイメージがあると思うんですけど、これはね、違くて、普通にナイキのね、普通のナイキのロゴで、ね、トラビスのね、それがないんですけども、これはトラビスコラボということで、これもね、結構人気ですね。プレネが19万4800円からということで、はい。まあ、結構に高いですね。うん。俺ね、これね、普通にかっこいいって思った。これは正直、トラビススコットコラボじゃなくても、普通に俺は買いたいなって思うね。この柄が出たら。ペイズリー柄でね。配色もかっこいいしね、ちょっと黒と茶色っぽい感じで、でチェック柄も入っててという感じで、このペイズリー柄がねいいよね。ペイズリー柄、他にもねナイキのスニーカーあると思うんですけど、俺それも買いたいなと思ってて、ペイズリー柄があるだけでなんていうの、差別化できるし、そうで、中でもこの配色はめちゃくちゃかっこいい。でこの生地もね、多分ねすごい、なんていうんですか、触り心地は結構いい生地っていうかさ、布の生地みたいになってると思うんだよ、これ見た感じ、多分そうだと思うんですけど、そういうのもいいよね。
布の生地って大体見たらわかるからさ、そう、生地感ってあんまりね、見ても伝わらないところか、ところとかもあると思うんだけど、こういう生地はね、見たらね、伝わるから、そういう生地でも、生地でちょっとね、あのコーデをね、変化させるっていうのもいいかなと思うんで、はい、まあこれはね、普通に、トラビス・スコットコラボじゃなくても、いいなと思ったデザインの一つですね、これは。はい。まあ値段はめちゃくちゃ高いんですけど、まあ、あのこれもね欲しいなと思って、狙ってるアイテムですということで、はい、じゃあこれが、2点目ということで、じゃあ次、3点目いきたいと思います。はい、という次3点目なんですけども、これです、これはこれもね1点目と同じようなあのモデルなんですけども、ナイキエアジョーダン1ローゴルフ NRG ニュートラルオリーブということで、これもね配色が好きで、確かこれもこれが一番直近で出てきたカラーなんじゃないかなって思いますね。うん、なんていう色なんだろうねこれ。ロゴが黒で白と、なんかなんだこれ、ベージュかな。うん、ベージュ色。うん、これもいいよね。うん、これはあの何ですか、結構色が落ち着いてる色なんで、1点目はね結構なんていうんだろうな、派手な色っていうか黄色とかがあったんで、そう、そういう派手な感じだと思うんだけど、これは意外とねシンプルな色、うん、のあの配色なんで、まあ何でも合いやすいと思うんですけども、まあいいっすよねやっぱり、うん、かっこいいっすよこのカラーは、うん、はい、ということでね、まあこれ僕はねまあトラビス・スコットのコラボの中でもまあダンクローだったり、エアジョーダン1ローだったり、ハイだったり、まあいろんなねタイプが出てると思うんですけども、僕は、まあ、トラビス・スコットだからっていうわけじゃないけど、全部のナイキのスニーカーの中で俺はねローが好きなんですよ、うん、ダンクローとかが好きなんですよね、うん、ダンクが好きなんですよ、うん、そう、ハイはねあんまり好きじゃないんですよね、まあ好きじゃないっていうか、ハイかダンクに比べたらダンクのが好きですね、ダンクロー、うん、ローカットの方が好きですね。はい。まあそれはね結構まあ好き、どっちが好きっていうのは分かれてくると思うんですけども、僕はローカットの方が好きなんで、まあ結構ねトラビスもローカットの方を見ちゃうんですけど、はい。まあその中でもこのカラーはねいいですね。確かねこれはね俺ね抽選外れちゃったんだよね。うん。それは覚えてる。動画にしたか分かんないけど、これはちょっと僕抽選外れちゃって未だに欲しいと思ってますね。でこれはこちらお値段14万7千円ということで、まあこれもね案外ね高い方だと思うんですけども、まあでもトラビスコラボはねこんぐらいしますよ大体、うん、まあでもそんぐらいかけてもいいスニーカーでね、うん、なんならね資産になるんでね、はい、まあそんな感じで、まあこれがね3点目ということで、はい、じゃあねそんな感じで僕が今狙ってるねナイキトラビスのコラボの、スニーカー、これが3点で以上ですということで、はい、じゃあそんな感じでね、じゃあ最後エンディング撮って終わりたいと思います。はい、というね、そんな感じでね、これがね、僕がね、欲しい、今狙ってる、ナイキトラビスのコラボのスニーカー3点でしたということで、まあいいっすよね。うん、まあナイキトラビスのスニーカーはね、すごいね、なんていうんですかね、トラビス・スコットだから買うみたいな、プレネになってるから買うみたいなね、そういうなんかアホみたいなやつらもうばっかいるんですけど、俺はそういうタイプじゃなくて、しっかりね、いいなと思ったカラーだったりデザインだったり、まあ、そういうのでしっかり選んでるんで、別にトラビス・スコットコラボじゃなくてね、そういう同じようなカラーがあったら買うし、プレネになってなくても全然買うし、うん、俺はそういうタイプでね、そういうね、プレネだからとかね、トラビス・スコットコラボだからとかね、そういう感覚で買ってるやつらとはね大いに違うんで、お前らみたいなねそういう感覚で買ってるやつは、うん、お前ら一生買うな、うん、お前らがねそういうね印象を壊してます。はい、まあそんな感じで、トラビス・スコットのコラボね、まあ憧れのスニーカーだとは思うんですけども、まあ、そういう買い方はせずに本当にいいなと思ったスニーカーを買っていきましょうということで、はい、じゃあそんな感じでね、またね買ったら購入紹介していきたいと思います。ということで、じゃあそんな感じでこの動画を見てと、おいっす、おいっす。